どうも島岡です。ペットの味噌だよ。今回も2026年夏アニメ1話の感想だよ。最初は、これ書いて死ね。漫画好きの女の子が、書く側に目覚めていく話だ。明るいが人見知りな少女が、戸惑いながらも新しい世界を知って、ワクワクしている姿が見ていて気持ちよい。そんな彼女が大好きな漫画を、くだらない、嘘ばかり、と貶める担任の教師にはムッとしてしまった。今時、こんな決めつけをする教師も珍しいなと違和感すら覚えた。ひどい先生だね。ところがこの先生、主人公がずっと心の支えにしていた大好きな漫画の作者だった。そうなの？彼女はいろいろな苦労と挫折を経て漫画を描くことをやめていた。だから漫画そのものを否定するようになっていたんだ。それじゃあ、仕方ないか。いや、それとこれとは話が別だ。むしろ、それを知って先生への印象がさらに悪くなった。真面目な性格だと言われていた先生だけど、だからこそ、自分ごとと生徒の夢は切り分けるべきだと思うんだよ。なるほど。漫画が無意味なもの、という考えは、自分の挫折から来てるのだから、客観性がなく、公平な見方とは言えないと思う。そこまで言わなくても。とはいえ、自分のような辛い目に遭わせたくない、という気持ちは善意からだろうし、同人誌販売を切り上げて、生徒の帰宅を優先させるなど、根は優しい人なのはわかる。最後は、主人公の情熱に折れて、漫画同好会設立を認めてくれたし。これからの主人公の成長も楽しみだが、同時に先生がもう一度漫画家としてペンを握ってくれるんじゃないかとも期待している。次は、スーパーの裏でヤニ吸う二人。会社でのきつい勤務を送る主人公の中年男性が、スーパーでお気に入りのレジの女性を日々の癒しにしているんだ。キモ。いやいや、本人は何もしていないって。いやらしい目で見たりもしてないから、許してやってよ。島岡がそう言うなら。彼は喫煙者で、スーパーの帰りに喫煙したくなったが、吸える場所がなく困っていた。すると声がして、スタッフらしき女性にスーパー裏の喫煙所に誘われる。まあ、どう見ても、それはお気に入りのレジの女性なんだけど、そこはメガネをかけたら別人になるアニメ世界。髪型まで変えてるから主人公には別人に見えている。そこで繰り広げられる、ちょっとすすけた男女の会話劇を楽しむ作品なんだけど、自分には合わなかったな。恋愛要素強いけど、変化球効いてるから大丈夫かと思ったよ。まず、その変化球である仕掛けはすぐ明かされるし、主人公が気がつかないのも説得力がない。次に、主人公の男がしんどい現状を諦めて受け入れてしまっているのが見ていて辛い。さらに、高圧的な上司や無茶な仕事量とかの描写自体が、見覚えあって描いたくなる。もうわかった島岡には合わないね。それから、先行放送で割と先まで見たんだけど、二人の関係があまり進まないのも不満要素だったな。絵柄は好きな方なんだけど、これは視聴停止するよ。次は続編、乙女ゲー世界はモブに厳しい世界です、2。生前、いやいややっていた乙女ゲーム世界に転生した主人公リオン。モブながらゲーム知識を駆使し最強戦力の戦艦を入手して主役になりやがった。そこまでが一気だ。じゃあ、主人公は悠々自適だね。いや、この世界は相変わらず女尊男卑だから、不満も不自由もまだまだつきまとう。あらま。だからこそ、虐げられる側のリオンが、時々権力者を出し抜く展開が気持ちいいんだ。1話では、リオンが持つ戦艦を奪おうとする貴族が動き始めるが、それも戦艦の AI ルクシオンがお見通しだ。さすがだね。気になったのは、ストーリーよりキャラデザの変更かな。前の方が良かった？まだ見慣れてないだけかもしれない。ただ、女子キャラは絵柄が変わっただけなんだけど、リオンの顔は、設定そのものが変わっているんだよね。どういうこと？目が小さくなったんだ。目つきが悪くなった。本当だ。原作未読なのでどちらが本来の姿に近いのかわからないが、顔の作りとしては別人レベルだと思う。確かに、これくらい違うと、同じセリフを言っても印象が違うね。だよな。ともあれ、基本的にコメディ作品だったので、今期もそうだろう。敵役のマリエは、どこか間が抜けていて可愛げがあるし、石田明ルクシオンの辛辣なツッコミも面白い。安心して見られるので今期も継続だ。次は、無自覚聖女は、今日も無意識に力を垂れ流す。公爵家の姉妹の姉は聖女候補として敬われていたが、妹のヒロインは、出来の良い姉に侮蔑され卑屈に育った。しかしヒロインは、欧米で残酷と名高い隣国の王子の元へ嫁ぐ、という話だ。ヒロインが、タイトルの聖女なんでしょ？そうだ。ヒロインが卑屈で消極的なのは、正直あまり好きなタイプじゃないが、原因が姉のいじめなので仕方ない気はする。父親はヒロインをきちんと愛していたのだから、もう少し家庭内に目を配れなかったのかとは思った。ともあれ、結局ヒロインは良い伴侶や周囲の人たちに恵まれる流れなんだろう。良くも悪くもテンプレ作品だと思う。王子と仲良くしているだけになるなら自分向けではないから、次回次第かな。
次は、君が死ぬまで恋をしたい。身寄りのない子供たちを引き取って、戦争の戦力として教育する学校が舞台だ。冒頭から血生臭いシーンで驚いたけれど、作画が綺麗で、戦場を静かに見せる演出は好きだった。主人公の椎名は魔法が得意じゃなく、性格も消極的。一方同室の少女は優秀だったらしく、戦線に送られて亡くなってしまう。かわいそうだね。しかも、彼女は生前に、椎名ちゃんはいいよね、弱くて。戦争なんて他人事だもんね、と言葉を残し。椎名は、悲しみだけでなく、罪悪感や理不尽さまで背負ってしまう。そこに、新しく同室になったのが幼く無邪気な少女耳だ。すでに戦線に出ており、学校の秘密兵器と噂されている。殺伐としてるね。意外とそうでもなかったんだ。そうなの？学校では普通の学生生活みたいな日常が描かれていて、重苦しい空気をずっと引きずる感じじゃない。招集がかかると耳は戦地へ向かうけど、少なくとも1話では、冒頭以外に戦場の描写はなかった。さらに、口づけで傷を癒す修復魔法、というものがあって、耳がそれに無邪気に興味を持つんだ。それが、椎名との恋愛に発展しそうな空気になって、全体的に柔らかな雰囲気も作っている。独特な設定や世界観の作り込みも面白かったし、続きが気になる作品だった。次は、領民0人スタートの辺境領主様。主人公のディアスは、戦の報奨として領地をもらったんだが、草原だけで何もない土地だったんだ。部下は？一人もいない。土地だけもらっても意味ないじゃん。そうなんだよ。正直、これ嫌がらせなんじゃないと思った。嫌がらせ？王族か、貴族かわからないけれど、彼が平民なのに英雄と称えられているから、面倒な存在だったんじゃないかな。なるほどね。ディアスは本人が言うように、無学だし、素朴で良い人ではあるが、言われたことを額面通りに受け取る単細胞とも言える。大草原で途方に暮れていたところ、貴人族の女の子と出会い、その人柄から集落に連れて行ってもらい、さらに腕っぷしの強さから一目置かれる立場になるんだ。絶望から希望が見えたね。ディアスはオートよりは、狩りや戦闘力に価値を認められる、開拓地の方が合ってるんだろうな。特に不満もないが続きが気になるほどの決め手がないので、様子見作品だ。次は、世界最強の光栄、迷宮国の新人探索者。会社の社員旅行中のバス事故で、集団異世界転生した主人公の話。転生前には担当者の前に並び、転生後の世界も転生者、が当たり前の存在で、異世界転生がシステム化されている世界なんだ。あんまりロマンとか感じないね。事務的で味気なかったよ。で、タイトルの、光栄、の話。より、一番気になったのは主人公の服装。準備の時間はあったはずなのに、スーツのまま迷宮に入って冒険してた。変じゃない？だよな。別にスーツが特殊装備ってわけでもないし。さらに冒険中、別のパーティーと遭遇するんだけど、そこには元上司の女性もいて、現代のタイトスカート姿で槍を持って戦ってる。他の人はちゃんと動きやすい冒険者装備なのに。考えられる理由としては、装備を買うお金がないくらいなんだけど。それならギルドが最低限の装備を用意しそうだし、無理でも、一緒に組んだパーティーメンバーがなんとかしないか？作画もあまり綺麗ではないし、ここで視聴停止しようかなと思ったけど。この、ずっとスーツ、が気になるから、一応次回も見てみるよ。最後は、透明な夜にかける君と、目に見えない恋をした。大学の新入生飲み会で知り合った全盲の少女冬月小春と、主人公の空のかけるの話。かけるが消極的で繊細なのが少々じれったい。おとなしい性格なんだね。おとなしいというか、慎重すぎる。元々の性質なのかわからないが、母子家庭なことの影響も大きいようだ。目が不自由な小春に対して、慎重に接しなきゃと思う一方で、それって逆に失礼なんじゃないかとも考えてしまい、身動きが取れなくなる主人公の気持ちは、結構共感できた。ただ、その共感できる感情自体が、自分にとって負の感情なので、共感できるからといって楽しめる作品というわけではないんだ。なるほどね。実はこの作品、すでに2話まで見てしまったんだけど、2話の途中で視聴停止している。合わなかった？障害部分を除けば、純粋な恋愛作品みたいだからね。続きを見たいと思えるほど、惹かれたキャラクターもいなかった。そんなわけで、以上8作品の感想は終わり。早く全部終わらせて、個別作品の感想動画を上げたいところだ。それではまた次回。またねー。